告人は東京都バベル区内で路上生活者のズボンから現金2万円を摂取した。罪名窃盗罪。犯行の手口は非常に悪質であるため被告人に懲役5年を求刑します。出来心だったんだ。でも今回は論破王を弁護人につけたからな、検察の言い分なんてバシバシ論破して無罪を勝ち取ってくれ。弁護人は被告人の弁論を。弁護人。あ、こんにちは。あれなんか歯切れ悪いな。今回検察の方が懲役5年を求刑してたと思うんですけど、それってなんかデータとかあるんですか？おー、なんか論破王っぽいこと言い出したぞ。量刑は犯行の手段や方法、計画性などから過去の判例と照らし合わせて決定されます。根拠はあります。何を飲んでるんですか？僕そのビールを飲まないと弁護できないので今日飲むビールなんですけど、アルゼンチンのお酒でイルメスって読むのかな。法廷内は飲食禁止です。はい、すいません。おい、大丈夫か？被告人は過去何件も同じような事件を繰り返しております。それがデータとして残っています。異議はありますか？あれ、黙っちゃった。いつもどんな質問でもサクサク答えてたのに。あ、すいません。今日僕2時間しか寝てないんですよね。全然頭回んなくて、こんな僕に弁護依頼するとか相当頭悪いんじゃないかなと思います。何の話？ダメだこりゃ。